高塚駅、上村は、かつて、静岡県西部、浜名郡に存在した村である。現在の浜松市南区の一部で、高塚町、増額町、若林町、東若林町を損益としていた。1991年5月1日に、浜松市に編入合併して消滅した。本項目では、改名前の浅場村についても説明する。二輪。 自動車メーカーの鈴木本社が所在し財政面で豊かであったため、長らく市町村合併をせず、周辺の町村が次々と合併していく中、合併前には広島市に四方を囲まれる府中町同様、1961年から1991年まで30年間にわたって浜松市に四方を囲まれて浮島のような状態となっていた。前述の通り、 鈴木本社から法人市民税や固定資産税などによる税収を得ていたため周辺町村が合併していく中でも浜松市への合併を拒否し続けてきた合併に踏み切った理由は都市計画道路が村内で途切れるとしていたことと廃棄物処分や市業処分を包囲されている浜松市に委託できなかったことで道路など必要な整備や廃棄物処分、市業処理が 上み村単独では、不可能と分かり、村の行政の円滑化を図るため、1990年に入ると、突然浜松市との合併構想が浮上し、同年9月に浜松市との合併を同市に申し入れ、村議会で可決。同年12月に合併協議会を設置し、数ヶ月のうちに協議を進め、翌1991年1月に、浜松、上漁師村議会の議決、 同年3月に静岡県議会の議決を経て、同年5月1日付で浜松市に編入合併された。町内を東西に横切る国道257号の南側は多少低くなっているものの、基本的に村内での標高差はほとんど見られない平地であった。住宅地が多く田畑なども見られる。なお合併から30年近く経過した現在においても、 高層建築物は市内の他地域に比べて少ない。国道257号線の南側を高津川が通っている。村域の北東部に堀留川が流れる。浅羽村聖時代上村聖時代、静岡県歴史人物辞典による。若林町諏訪神社東側の合併記念碑による。上村教育委員会平成3年4月30日発行の 神村写真集参照、ありがとうございます。